お集まりの皆さん、こんにちは。私たちは山口県立大学よさこい部奄美連合萩組です。本日はお暑い中、この東雲祭にご来場いただき誠にありがとうございます。本日この東雲祭にて奄美連合萩組2022年度オリジナル楽曲をお披露目させていただきます。私たち19、20、21代目にとって対面での新曲のお披露目は今回が初めてとなります。このようなご時世にこうした機会をいただけたのは、初代からつないでくださった先輩方、そして応援してくださっている皆様のおかげです。本当にありがとうございます。それでは今年の楽曲名を発表させていただきます。今年の楽曲名は、せーの、恋ボタンです。はい、今年の楽曲名は恋ボタルです。楽曲のモチーフは蛍、楽曲のテーマは心の中に灯火をです。恋蛍というのは恋焦がれる思いを蛍の光に例えて言う言葉で、この楽曲では男女の恋物語を描いています。恋を通して主人公は人を思い、愛することの大切さを学びます。辛い経験や困難にも負けず、相手を思う気持ちや自分の中の蛍の光、心の中の灯火を消さないようにと前を向いて強く生きていきます。目まぐるしく変わるこの世の中で、ふと心が折れそうになる時があるかもしれません。そんな時でも私たちは大切な人を思いながら、自分を信じて強く生きていく芯のある女性でありたい。そして見てくださっている全ての方々に愛を与えられる存在でありたい、そんな願いがこの楽曲には込められています。この恋ボタルという楽曲を通して、皆様にも人を愛することの素晴らしさ、自分を信じることの大切さを伝えられればと思います。長くなってしまいましたが、皆様に奄美連合萩組の描く恋ボタルの世界を楽しんでいただけますよう精一杯演舞いたしますので、お手拍子、お心拍子のほどよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。それでは参ります。蛍の光に思いを乗せて、あなたへ綴る物語、恋ボタル。
見てくださった全ての方々に感謝の気持ちを